おもちゃの国アリスへようこそ。店主のレイと申します。はい、シャープ3290です。はい、今回紹介するのはですね、前回紹介したのがこちら、超合金魂の超獣鬼神弾空がリニューアルバージョンですね。こちらの中からまずはですね、各4体のマシンの方のヒューマノイド形ですね、そちらの方のカード配、それから変形させたね、こちらのタンク形態やっていきましたということで、今回はね、そちらの続きとなりますビースト形態やっていきたいと思います。で、こちらのビースト形態に関しましては、まあこいつがね、もうこの形になっておりますんでね、これで完成なんですけど、それ以外の3体はね、もう一段階変形できますんでね、それをやっていきたいと思います。ちなみに今ね、こいつね、このまま床に、ね、ポンと置いてありますが、付属のベースですね、これをですね、ここに挟むことによって一応ね、浮かせることができると。これはね、前回も言ったことではありますけど、やっぱりね、こいつ空飛んでるはずなんでね、低いんですよね。なので魂ステージはね、別のやつのクリップパーツを使ってね、挟んでね、宙に浮かせてあげた方がいいと思います。あとはうまくね、連携させるようにね、こちらのビッグモスのね、ところにうまく組み合わせてね、ビッグモスから支柱を取り付けて、そこにイーグルファイターをやった方がね、バチッとね、構えられるようなね、気もするんでね、そういう風にした方がいいと思いますけどね。まあこんな感じでね、専用台座を使うことによって、先ほどよりはね、かっこよくディスプレイすることができるという風になっておりましたよと。はい、ではですね、早速変形させていきたいと思います。ビッグボスはね、でかいんで後回しにしまして、これとこれ、ランドクーガーとランドライガー行きたいと思います。前回ランドクーガーで紹介した後にランドライガーはね、省略しましたけど、今回でそれぞれ変形させていきたいと思います。まずですね、こちらのランドクーガーでお話ししたいと思いますが、ランドクーガーのですね、後ろのここですね、この方針部分を引っ張って180度回します。これをね、上に持ち上げると。で、これ持ち上げるときに、このところですね、方針とかを持つと、これ柔らかいでね、ぐんやり曲がりますんでね、硬い部分を掴んで引っ張り上げて、グリッとね、回しましょうよと。はい、で押し込んであげる。まあこれがね、尻尾みたいな感じかな。で、これが用意できましたら、ロックされてるね、部分がありますんで、この部分をね、外して解除してあげましょう。で、これをグイーンと回してあげる。で、隠してるね、この部分を起こします。で、これ起こしたときに、ここにね、銀色のカバーがつきますよね。これは中に入ってなきゃいけないんでね、こういう風に動かしてあげる。反対も同様にね、グイーンと動かして、ここを動かして、ここのカバーパーツを中に入れましょう。はい、これで後ろ足の変形が完了です。で、前足に関しましては、ここね、ロック解除されている状態なんで、こういう風に動かしてあげて、この爪を起こしましょうよと。反対も同様に起こしてあげましょうよと。はい、一応こんな感じで、これがね、用意できましたら、こういうね、口が格納されてるんでね、これグリッと回してあげれば、これで変形完了。まあこの状態でね、こういう風に置いてもいいですけど、このね、根元の機構をね、利用してハの字に開いてあげた方がね、かっこよくできると思いますんでね、こんな感じでガチャガチャっと動かすと。ただここもですね、クリック関節なんでね、ここの部分で止まってくれないんでね、最大限開いておかないとね、止まらないんで、ここの部分がね、もうちょっと自由度が高い方がね、いいとは思いますけどね。一応こんな感じで変形させましょう。あとは根元ですね、ここの部分の可動とかをね、うまく調整して地面にね、ピタッとくっつけてあげると。やはりこのね、クリック関節の幅がね、広すぎるんでね、決まった位置で止まってくれるっていうのはいいんですけどね、好みの位置で固定できないのが非常にストレスですね。まあ一応変形させるとこんな感じになっておりましたと。これがランドクーガーですと。で、ランドライガーもね、基本的に同じになっておりまして、ここの上の、ね、方針ですね、この部分を引っ張ってあげて、で180度回します。で、同じ感じでこのね、ロックを解除して後ろ足を作ると。この辺に関しましては構造はね、全部一緒なので、まあその辺はね、問題はないですよ。で、頭部パーツがね、形状が違うので、そこの部分をね、変形させていかなきゃいけないですよと。まあこうしてあげて、あとここね、動かしていったら変わらないんで、まあこのままね、とりあえずざっくり変形やっていきたいと思いますよと。はい、ランドクーガーと同じところまで行きました。ただここの部分がね、違いますんで、ここのね、蓋をね、開きますよと。で、これ開きましたら上に持っていくことによって、まあ縦紙みたいなね、感じになると。口もちゃんと造形されておりますんでね、この部分をパカッと開いてあげることも可能となっておりますよと。まあ一応これでね、ランドライガーの変形もできたと。ここの部分がね、あるかないかで、クーガーとライガーでね、結構印象が変わって、これをね、ちゃんと区別化されてるんでね、いい感じだと思いますね。はい、一応こんな感じでそれぞれ変形できましたと。
では最後に一番でかいビッグモスの変形いきたいと思います。ビッグモスの変形に関しましては、まあ、この携帯にするまでがねめちゃめちゃ大変でしたけど、とりあえずこちらのですねロックを解除しましょう。で解除したらこれをガチガチと動かしていきましょう。であとこいつをね押し込んで縮めてあげると。反対も同様ですね、こちらもロック解除してあげまして、こういう風に伸ばしてって縮めると。でこれ縮め終わりましたら、ここにね爪が格納されておりますんで、これを起こすと。ただ普通に起こすとね全部起きてきますので、中にですねちっちゃな爪があるんでね、これだけ起こさなきゃいけないと。反対もどうですね、この状態でえいってやると全部来るので、先ほどもね言った通り、この中のちっちゃいですね、これだけ出さなきゃいけないんでちょっと大変なんですね。でスペースもねないので、ここの部分をねこう押さえた状態で中の爪だけ動かそうとしても爪も入らないんでね、全体的にえいやと動かしてあげて、頑張ってつまんで他の部分だけ倒すみたいなね、そうしなきゃいけないって結構大変かな。一応これでね後ろ足できましたんで、今度前ですね。で前の方も同じような感じにはなるんですが、ここの部分ここでねグイッと伸ばしていきますよと。まあこんな感じで、ここの関節ですね、これ自体は縮めるわけではなく伸ばしっぱなしでいいみたい。でこのキャタピラ部分ですね、ここの部分っていうのがぐるっと回してねこっち方向にしますと。で中に入ってる爪ですね、これを出さなきゃいけないので、このちょうど溝のところに爪引っ掛けてガチンってやるとうまくいったら出てきます。こんな感じで頑張って出しましょう。反対も同様ですね、この状態でここの関節バキバキっと動かして伸ばしてあげましょう。で二の腕部分でひねってあげて、この爪をね頑張って動かしてあげると。こうすることによって前足のね変形もできましたので、この状態で地面にドスンと。でこれが用意できましたら、まあ、ハの字に開いてねこんな感じでスペースを作り、あとはこの部分をねグリーンと前に出していきましょう。でこちらの黄色いやつを起こすっていうね、一応こちらがまあマンモスのね耳というかね、多分そういうものなんだと思います。そして鼻ですね、ここの部分全体的にグイーンと持っていきまして、これをベロッと伸ばすと。で根元回りますんでね、根元クリーンと回して180度回した状態にして、こういう風に向けてあげると。こうすることによってビッグモスの方の変形もできましたと。タンク形態の変形よりもこちらがね楽なんですよね。タンク形態にするときにはどうしても後ろ足を変形させ、前足も変形させて、それをですね連結しなきゃいけないので、いろいろね位置関係、この伸縮っていうかね、この部分も調整しながらうまく合体させなきゃいけないんでね、大変なんですけど、こんな感じでね後ろ足前足っていう形で組むことができるんで、一番この形態作るのが楽ですね。ビッグモスはこれが楽。一応変形させるとこのような感じになっておりますよと。まあ先ほどね最初の方にあったタンク形態ですね、あちらから大きくね変化させることができるので、まあこれこれかなりね面白いと思いますね。ただまあここのランドクーガー、ランドライガーね、ここの部分のクリック関節がねやっぱりここ広すぎるんですね。この状態で止まってほしいんだけど、やっぱりこういう風に止まってくれないんでね、これがまあ相変わらずちょっとストレスかな。基本的にはまあ説明書の方ではねこれでおしまいになっているんで、これでいいと思いますよね。やっぱりハの字に開きたいんでね、ここの部分のブロックでガチャッとで動かした方がかっこいいんでね、まあこうしてあげるか、あとはこのね二の腕のねロールを利用してハの字にするしかないんでね、まあちょっとねこのスタイルよりも、ね、全体的に動いてるこちらが格好はねいいんですけどね、一応安定を求めるんだったらねこんな感じの変形だと思いますけどね。一応こういう風に変形させることによって前期ねアグレッシブビーストになったという感じになっておりますね。はい、まあちょっとねこちらねイーグルファイターは特に変形機構とかねないのがちょっと物足りないね感じはありますけどね、それぞれ変形させてねこんな感じのねスタイルにすることができるっていうのはなかなか面白かったと思いますね。はい、ということで今回ですね、超合金魂の超獣鬼神ダンクーガリニューアルバージョンですね、こちらからですねビッグボス、ランドクーガー、ランドライガー、こちらですねタンク形態からビースト形態、こちらをね変形やっていきました。はい、ということで次回ですね、次回ですねこいつらをねさらに変形させていきまして、それぞれをね合体させてダンクーガ作っていきたいと思います。はい、それではまた次回お会いしましょう。バーイ。